皆さんこんばんは。手持ちです。マリアカラスの2回目なんですけど、マリアカラスの歌、オペラ、そういうものを追っているだけでは、姿や後半生、亡くなるまでの悲しみや何かがよくわかりません。ここでは日本人があんまり好きじゃないやり方かもしれませんが、オナシスという人と恋愛して恋に落ちて、そして捨てられて遺産がどうなったかということから、まずはお話したいと思います。マリアカラスを好きな方、あるいは、ある程度知っている方なら、マリアカラスがオナシスというギリシャ人、マリアカラスもギリシャ系なんですけど、アリストテレス・オナシスというすごい名前の、トルコで生まれた人なんですけどね、ギリシャの海運王、または飛行機も晩年をやったのかな、その人と恋愛をしてすごく痩せて、そして結婚しようと思っていたけど、なんとその時代にケネディ大統領が、1963年だったか、東京オリンピックの昔の前の年ですね、暗殺されて、その奥さんのジャクリーヌ・ケネディと結婚してしまい、マリア・カラスは捨てられることになりました。で、そして遺産を見てください。この遺産からカラスを語る人はあんまりいませんが、私はこういうことは非常に、人生の後半で物事を語りかけると思っています。はっきり言いまして、クリスティーナさんは実の娘、オナシス40歳の時に結婚した女性ですね。その娘さんには、当時のお金ですよ、もう50年ぐらい前ですか、オナシスが死んだのは1975年だったんですね。そうです。マリア・カラスが日本に来たのが74年です。その辺、日本に来て、そして翌年オナシスが死んでしまい、マリア・カラスもその2年後に死んでしまうということ、非常に苦しみがあると思うんです。2700億円が娘さんに言ってます。これはいいですよね。そして2回目の奥さんだってジャクリーヌ・ケネディ夫人、ケネディが死んでしまい、その後数年でこの結婚してしまうんですけど、680億円、それに対してマリア・カラスにはその100分の1、6億8000万円です。フラン計算なんですけどね、こういうことです。この娘さんに2700億円、今だったらゼロが1個多いんじゃないかな、ね、2億3億というかね、これはいいでしょう。しかし私を蹴った、マリア・カラスを蹴って、そして何を、アメリカ大統領の未亡人と結婚して、その未亡人にあげたものの100分の1しかマリア・カラスには遺産が来なかった、こういうことですよね。これはとても、お分かりになるでしょう皆さん。あの女の100分の1っていう、捨てられた上に死んだ後まで遺産はくれ、7億ぐらいですから、当時としてはすごい金ですよ。今の70億、100億ですから。でも、あの女、私を捨てて取った女の、私は100分の1しかもらえないみたいなこと、これやんだと思いますね。いかがでしょうか皆さん。このところはちょっとお読みいただければと思います。さあ、手持ちですからこういういい加減なことしておりますが、私のスクラップはさておき、あれこれちょっとそういう点からも、オナシスとの恋愛話、こういう話からマリア・カラスの音楽性というか後半の人生を考えてみたいと思う。ちょっと推理ゲームではないけど、人生を、特に男と女を、こういう金持ちの男、そして芸術家を語るのに、お金とか財産、非常に影響するものを言うことだと思います。今日はオナシスとの関係で考えてみたいと思います。アリストテレス・ソクラテス・オナシス。すごいですよね。ソクラテスだと思いますけど、ギリシャ語で。その弟子がアリストテレス。その2つの名前をくっつけた
すごいですね。ギリシャ語でアリストテレス・ソークラテス・オナーシス、こういう人がいたわけですね。トルコで最初はなんだっけな、タバコ産業かなんかで儲けたって、いい加減のって言っちゃいけないかな、タバコだと思います絶対に。それからカジノに乗り、カジノ、今カジノ、大谷選手のことで問題になってると思いますけど、カジノになったと思います。どうだろうな。それから船業、安い船を買って、それから船の作って造船業、最後には飛行機ね、ギリシャを代表する海運と航空業、そういうことでお金を非常に富豪ですよね。ただこの人がマリア・カラスを好きになった、それで何、ジャクリーン・オナシス、ジャクリーン・ケネディ、一流のもんつまみ食いだろう、その通りです。でもちょっと違うかなっていう感じをお話したいの。オナシスのことなんて聞きたくない、マリア・カラスの話だって言うんだけど、この人に人生後半全く影響されちゃってるマリア・カラスですから、このことを知らない、語らないで、マリア・カラスの天才性とか美人性とかそういうことを語るのは上滑りだと思います。今まで書かれた本を私も何冊も読んでいますが、その本のいいとこだけ、なぞって、マリア・カラスは天才だった、すごかったっていうんでは全然虚像。音楽の舞台のなんであんなに激しい気象でうんぬんうんぬん、そういうことをちょっと語れないかと思うんで、オナシスとの関係をお話したいですね。1906年生まれです。そして1975年、69歳で亡くなって、肺炎ですけどね。トルコ、最後に面白い話になるので、もうちょっと我慢して聞いてくださいね。音楽の話はないけど、こういうお金とか男男女っていうもので大きく人生は変わるっていうお話です。1906年に生まれました。それでなんだかんだやってギリシャへ難民としてトルコから行きまして、タバコねっていうような感じで、タバコ、多分違ったかな、違ったらいけないですね、一応こうあんまり読んでないんですけどね、海運王となった。見てください、このケネディとジャークリーンはいいですよ、この右の人はいいんですけど、私はこの真ん中の女の人、ごめんなさいね、癒やしい顔してると思います。個性的ですが、口も目も大きくて、私には綺麗な品がある美人には見えません、ごめんなさい。この人はその通りの人だったんです、実は。まあいいとして、40歳で結婚しますね。それで、40歳で結婚して子供2人産むんだな。それが遺産をもらった子です。そして、カラスと、出会うわけなんですね、イタリアで。でこの人はカラスと出会った時も、ジャクリーンと出会った時もヨットに誘うんです、まあ、クルーザーってやつですね。でクルーザーの中でお酒を飲んだり、料理人にとびきりの料理を作らしたりして、イチャイチャ始まるんです。だからこの人はもうお得意なのはヨットですね。多分クルーザーだと思うんですけど、ヨット。そこに女性はふわーっとなってしまうということなんだと思います。ちょっとこの関係を考えてみますと、1906年に生まれて46年、つまり40歳の時にアシーナという人と結婚して2人の子供を産みます。男と女です。後に女の人は先ほどの多大な遺産をもらいます。そして46年に結婚して57年にはマリア・カラスと出会います。当然マリア・カラスに、まあ、一流ものブランド好きですから、オナシスはマリア・カラスにこううおーっとなってしまい、
何をと思ったらしいの奥さんはその3年後に離婚するわけです。当然金いっぱいもらいます。そしてマリアカラスとその後9年続いたんですよ。ここのとこは結構続いています。2年3年じゃなくて9年続いてるんです。でもマリアカラスの演奏会に来て一番前の方でクーッと寝てしまう。音楽に興味はない、そういう人。まあ金持ちで女が好きっていうかそういう関係になりたいっていう人だけど、そういうことが性的なことが一番なので音楽家かどうかはあまり関係じゃない、関係ないということですね。57年にカラスと会ってヨットで誘い、60年には最初の奥さんと離婚ですね。そして今度は68年にジャクリーン、このケネディ未亡人と会うわけですよ。マリア・カラスが会った10年11年後です。だからその9年間は続いてるんです、マリア・カラスとのね。でその中でマリア・カラスはまた何回か後にお見せしますけど、すっごい太ってた、90キロ弱あった体を50何キロかな痩せます。それはもう普通のやり方では痩せませんし、昔そのジムでなんだかんだやるとかそういうんじゃなくて、あるいは手術で脂肪を取るんじゃなくて、サナダムシという寄生虫を飲んで、そのサナダムシに栄養を食わして、それで自分が痩せるという方法を取ったと言われています。当人もちょっとしたことは使ったわみたいなことを述べています。それでまあサナダムシは最後には虫下しで殺してしまって痩せた体を保って、つまりオペラ歌手は太っていればいいというわけではありませんが、喉への疲労や体への疲労が少ないためにはある程度普通よかもちょっと活腹がいいということは必要かと思います。痩せていては声の健康を保つことも結構難しいです。太っていればいいというものではないですが、でもマリア・カラスは歌のためや役作りのためではなく、オナシスにアリストテレス、ソクラテス、オナシスに好かれるために痩せた、お前デブってんなとか絶対言われたと思います、ね、で結局痩せて歌声も失って、1964年か5年65年が最後ですけど、64年のあのトスカ、レナート・チョーニーかティート・ゴッピーでも見るともう声も痩せてますね。でシーニョーって歌うのはシーニョー、おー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 、1秒間に一遍の老人ビブラートになっちゃってます。あれどうかしてほしいですね。ビブラートは考えればまあいいか、考えればあんな波打たないんでね。さあそれで68年にとうとう2回目の結婚をします。オナシスはすぐ女の人を好きになりますが、結婚したのは2回だけです。最初の女の人とは男の子、女の子を産みました。それで、ジャクリーンとは子供ができてないと思います。ごめんなさいその辺で、多分できてない、間違ったらごめんなさいねそして、どうしましょうかね、その75年には死んでしまうわけなんです。実はオナシスは、これオナシスじゃないですね、オナシスはジャクリーンの子供、日本に来ましたね。そういう2人の子供と仲良くして、うまく結構仲良くしてお父さんを務めました。しかしジャクリーンの方はオナシスの2人の子供を、まあ、相手しなかったんですね。悪いけど勝手な女の人ですから、買い物やなんかに散々お金を使って、その様子はやはり使いすぎたみたいで、オナシスもあ、これこの女はダメだ、離婚しようと考えていたんですけど、1975年に亡くなってしまいますね。結婚して7年後で、1975年にオナシスは肺炎で亡くなってしまいますが、実はその2年前に息子を飛行機事故で亡くしてるんですよ。それでやっぱしね、心痛んだんだと思います。そういう悲劇が待っていました。
で、ジャクリーンとケネディ の息子も飛行機事故で運転しながら海に突っ込んで死んじゃってますよね。もし間違ったらごめんなさい。多分そうだと思います。違うかなごめんなさい、記憶が混雑してる。とにかくケネディ家にもこの息子だったかケネディの兄弟だったか、死んでますよね。自動車事故にあったり、結構大変なケネディ家だし、でこの人の息子もやっぱり遊び方が飛行機とか、当時まだそんなにシステムが良くなかった、小さい飛行機なんかに乗ったりするとそうなっちゃうかなそして2年後にオナシスも死んでしまいましたそしてその後最初の遺産相続というものがありましたね。でマリア・カラスも日本に来たのが5月6月に来ると言いながら74年に来ました。でマリア・カラスは3年後77年にパリで気がついたら死んでました。自殺かどうかは分かりません、言及してません。そんなことでこの人の2人の子供のうち男の子は飛行機で死んだ。そして女の子にお金がすごく、いったね、遺産が。そしてジャクリーヌにも、600億700億近く、億円近くのお金がこの1975年6年当時で行ったわけです、ね、600億円円でね。でこのマリア・カラスには6億しか行かなかった。我々で見たら6億とか1億とかすごいお金ですが、この人のちょうど100分の1ぐらいしか行かなかった。これは心を痛めたというか、この鼻っ端が強いマリア・カラスとしては彼が死んだことも残念だが、その後にさらなる追い打ちとして遺産が1対100であったって、まあ、娘はその数十倍なんですけど、そんなことあるかっていうことですね。そこで最後に、嫌だなって思う人が出ちゃうかもしれないけど、この男の人、アリストテレス、ソクラテス、オナシスの、まあ、音楽界でそこまで言うかどうか分かんないけど、結構有名なのはイタリア人にフランコ・ゼフィレッリという監督っていうかいますよね。有名な映画を作ったり、オペラの舞台を作ったりしゃれた人です。若い時フランコ・ゼフィレリにオナシスは言い寄って性的関係を求めてるんです。またトルコ生まれですからね、トルコ人の軍人とも性的関係に行った。つまり彼はゲイであり女も好きだという両頭使いで感じるものなら何でもいいという、急になんかそういうちょっとスケベな感じに見えてきましたけど、まあね、1950年60年当時っていうと、権力がある人はどっちも好き、可愛い男も好きだし可愛い女も地位がある女も好きと、こういうわけが分かんない趣味、それにホイホイ乗っていく地位のある女の人や素晴らしい芸術家がいると、どうなっちゃってんでしょう。金に目はくらんじゃってるんでしょうか、あるいは雰囲気でしょうか。ヨット、でもヨットは金で買ったもんです。なかなか情けない話なんですけど、そういうことがあります。まあゲイであり女も両方って、これはね結構音楽家でもいます、実はいます。でこの100年、なんかホモゲイっていうのは嫌がられていますが、それはキリスト教が入ってきてからで、入ってくる前の日本ではただ男色といって男の世界はありだったんです。森蘭丸、織田信長に仕えてね、性的な関係です。徳川家康にもそういう性的な関係の男の人はいた。そういうところじゃないです。まあ東海道膝繰り毛というのは作り物ですけど、ヤジさん、北さん、19歳年が違う、結婚していて
独り身になった二人が、これはもう性的な東海道五十三次を仲良く送ったんです。20歳ぐらい年が違うんですけどね。作り物でありますが、そういうことは結構当たり前の世の中だ。江戸時代までは当たり前で、キリスト教が入ってきて、それにはいけないのって言われて、あ、そうって言わないで地下に潜ったというだけなんですね。だからこれはもう60年とか前ですから、もうお金があって余裕がある人はそういう性的な関係は男でも女でもどうぞっていうことなんですよね。まあ、そういう感じの、バイセクシャルな、あるいは、ゲイというオペラ芸術はあんまり流行らなかったわけなんですけど、実はそういうのはいろいろあったということで、マリア・カルラスもジャクリーヌもそのようなことは多分知っていて、現実的には男と女、男と女ということの中で恋愛の炎を燃やして、まあいろいろあるんだけど、600億円700億近くと6億と、そういうことで、と晩年カラスを思って53歳の短い人生を閉じてしまったということだと思います。カラスにね、この人と、会ったのが57年ですかね。マリア・カラスが会ったのは57年、マリア・カラスは23年生まれなんですからね、もう30歳ちょっとでこの人と会ってるわけ、まあ、その前に結婚してますからね、で別れてっていうことなんです。いろいろ上級社会っていうか、お金のあるところではいろんなことがあります。それによって苦しんだマリア・カラスということもあるということなんですよ。こんなこと聞きたくないかもしれませんが、マリア・カラスを正しく知ろうと思うと、こういう影、こういう風が吹いていたということは皆さんにも知っていただきたいというふうに思います。